皆さんこんにちは、ナオトです。今回は僕が最近読んだ名作と言われている漫画を紹介したいと思います。今回は漫画を見せられないんですが、皆さんも下のリンク先で見ることができますので、ぜひ見てみてください。今回紹介する漫画は、永井豪さんのデビルマンです。まずは Wikipedia に頼りながら作者と作品紹介をしたいと思います。デビルマンの作者の永井豪さんは、少年漫画の世界に性とバイオレンスの表現を取り入れ、後続の漫画家に大きな影響を与えたと言われています。また、ギャグ漫画からシリアスな漫画までいろいろなジャンルを描き、多作な漫画家としても知られています。今回紹介するデビルマンは、永井さんの代表作として必ず名前が挙がる漫画で、悪魔の力と人間の心を持つデビルマンがデーモンと戦う話です。1972年から1973年にかけて連載していました。漫画と同時にアニメも作られていたみたいなんですが、設定やストーリーがだいぶ違うみたいです。また2018年にネットフリックスで配信されたデビルマンクライベイビーも漫画デビルマンを元に作られています。僕が読んだ文庫版は全5巻で、1979年から1981年に書かれた新デビルマンと、1980年に書かれたアルファベットのデビルマンも本編の一部として収録されています。ではここからは簡単なあらすじと感想を話していきたいと思います。物語は主人公不動明が居候先の娘のミキと下校するシーンから始まるんですが、親友の飛鳥涼が現れ、自殺した彼の父が残した遺産を受け取ってほしいと言われます。そして涼の家に行き、その遺産を見せられ、デーモンから人類を守るために、デーモンと合体してデビルマンになってほしいと言われます。一巻の後書きに悪魔のイメージはギュスターブ・ドレの挿絵によるダンテの新曲地獄編の中の氷漬けの悪魔から大きく影響を受けたと書いてあり、実際にデビルマンの中でも悪魔は氷漬けにされていて、リョウがダンテの新曲について語るシーンも出てきます。一巻では不動明がデビルマンになるまでが描かれるんですが、不動がデビルマンになる前はラブコメやギャグ漫画っぽいシーンもあったので、一気にシリアスな展開になった時のギャップがすごかったです。皆さんも下のリンク先でデビルマンの冒頭を見れますので見てみてください。2巻ではいよいよデビルマンとデーモンが戦い始めます。シレーヌという悪魔と戦うショーでは、不動がそのデーモンに美しさを感じるシーンがとても印象的でした。デーモンを野生動物のように描くことによって、理性がないことは必ずしも醜いことではないというようなメッセージを表現しているように思いました。また2巻では、人間だけ自然界のルールから外れているという生徒が出てきたり、人間に天敵がいないせいで他の動物が滅びつつあることを不動が考えたりして、単純な完全懲悪の話では出てこないような深いテーマにも切り込んでいます。そして2巻の後半では不条理ホラー漫画のような展開になり、不動の身近にいる子供たちが次々にデーモンとの戦いに巻き込まれていきます。子供が見るようなアニメでは絶対放送できないような残虐な描写もあり、この世界の不条理さを容赦なく描いていると思いました。ある悪魔は牛や豚などの生き物を食うのが悪いことじゃないなら、悪魔が人間を食うのも悪いことじゃないと言い、人間が人間を殺すのは食うよりも悪いことだと言います。人類が向き合わなければならない問題を鋭く指摘しているセリフだと思いました。3巻になると一転して1話完結スタイルになり、タイムスリップして過去のデーモンを探しに行く展開になります。この部分はデビルマンの本編が終わった後の1979年から1981年の間に書かれた新デビルマンだと思います。ジャンヌ・ダルクやマリー・アントワネットなどの
歴史的人物の他にサモトラ家の2家を題材にした話もあります。ジャンヌ・ダルクが出てくるエピソードでは、戦争を終わらせようとしているジャンヌ・ダルクがいきなりデーモンに捕らえられ、戦争が科学を発展させ、戦争こそ人間に必要だというようなことを言われます。デーモンのこの言葉は、はっきり間違いとは言い切れないとても重い言葉だと思いました。戦争を欲しているデーモンを軍事産業に置き換えて読むこともできるなと思いました。またこの章では、不動明と飛鳥涼のボーイズラブ的な描写も少しあり、当時の少女漫画の影響を受けているのかなとも思いました。4巻からはデーモンが無差別に人間と合体を始め、誰が人間で誰がデーモンかわからない、まさに地獄のような状況になります。デーモンの総攻撃を受けた人類は、人間の中からデーモンを探し出す魔女狩りのようなことを始めます。終盤に描かれるのはデーモンではなく人間の醜さです。未知のものに対する恐怖はよく SF などでテーマになりますが、このデビルマンでもその恐怖によって人間同士が争いを始め、破滅へと向かっていきます。不動明が居候先の幹を守りきれるかどうかも終盤の焦点の一つになってくるんですが、その結末はぜひ皆さんの目で確かめてください。デビルマンは後の多くの漫画家に影響を与えたと言われているんですが、ビジュアル面でもいくつかの漫画の元ネタになっているのかなとも思いました。例えば、不動明の髪が伸びていくような演出は、ハンターハンターのゴンを思い出しましたし、戦闘機のパイロットの体が塩の塊になるシーンは、金子敦さんのソイルを思い出しました。また、エヴァンゲリオンの庵野秀明さんもデビルマンから影響を受けたと言っていて、確かにエヴァの劇場版のラストシーンはデビルマンから影響を受けているかもしれないと思いました。デビルマンはあまりにも救いがないという人がいるかもしれないですが、人間の本性やこの世界の不条理さを神話のように描いた素晴らしい作品だと思いました。この作品を単なるホラー漫画と撮るか、予言の書と撮るか、当時の学生が変えられなかった社会の末路を描いた作品と撮るか、人それぞれ感じ方が違うと思います。この動画を見て興味を持った方や、デビルマンクライベイビーを見て漫画も読んでみたいと思った方は、ぜひ読んでみてください。漫画でしか味わえない恐怖や興奮を体験できると思います。今年も僕の好きな漫画や衝撃を受けた漫画をどんどん紹介していきたいと思います。この動画のスクリプトとその中の難しい日本語の英訳も下のリンク先で見ることができますので、ぜひ見てみてください。ではまた次回お会いしましょう。じゃあねー。